ソースジャムのご紹介をしております。You can try. ありがとうございます。And this is eggplant.ありがとうございます。スクダラというトルコの民謡ですね。ユスキュダルっていうトルコに町があるんですけど、そこで生まれた民謡です。それを、1954年にエリチエミさんが、日本でリリースされました。今でも YouTube でなんかそのレコードの音が流れたりしてます。それからいろんな方にカバーもされていると思うんですが、私も、今年来年とそのトルコのイベントなども考えているんですが、おそらくアゼルバイジャンの、文化の方ともこれからたくさん知り合っていくのかなと、一緒に何かその文化を、ね、日本と、そしてアジアとの架け橋になっている国々ともっともっとつながっていくといいななんていうことを音楽人の一人として、思っています。そのアゼルバイジャンともご縁いただくそのきっかけとなった、トルコの司法展が2019年にありまして、その司法展のテーマソングを、歌わせていただきました。ラーレという曲なんですが、トルコ語でチューリップ、ラーレっていうとペルシャ語とかでもねラーレという書くんですけども、チューリップの宮殿と言われているトプカプ宮殿の手法の展示でしたが、その、テーマソング「ラーレ」を歌わせていただこうと思います。ラーレレレレレレラーレレレレラ
ザクロソースバラジャムお試しをいただいて、少々お待ちください。時を超えた二人きりの夢がもうすぐの祈りで今は震わせていた見つめ合わないからその月が昇ったあの星は許して調べを手のひらにかざしたらあの人が揺れるそれもチューリップの一輪東と西を行き交うままに桜だらけの街はいいさまりまい赤い花の匂いがしてありがとうございます。ラーレという曲を聴いていただきました。ね、日本の、上野公園とかでも春になると桜がいっぱいで、日本人の心の花といったら桜なのかなと思いますが、そのチュルク族の人たち、そしてアゼルバイジャンの山にも咲くのかなと思うんですが、そのチューリップのお花見をねきっとみんなその季節になるとしに行くんだと思うんですけど、そうやってこうみんな花と音楽とこうして文化と、その中では本当になんか国も多分関係なく、言葉が通じなくても一緒に花を見てなんかそうやって心を通わせていたそういう
時もあるのかなとか、そんなことを私も旅をしたりすると思いますが、何かこう一緒に共有したり見たり、笑ったり泣いたり、あとはラーレの、歌の最初に出てくるんですが、ザクロジュースがね、トルコもザクロいっぱいですけど、アゼルバイジャンもザクロジュース有名ですよね。今日もきっといただけるのではないでしょうか。なんかそんなね、食べることもね、いろんな旅の楽しみがありますけれども、ちょっとなんかそんな今はインターネットでいろんな国ともつながれますが、私がこの歌い始めた時はまだインターネットっていうよりはまだ電話の世界でですね、やっぱり時が経ってもこう直接会って声を聞いたり触れたり見たり、そういうふうにお互いを知っていくのかな、本当の意味ではと思いますが、電話という曲を聴いてください。小学生から年齢もね、大体60代ぐらいまで楽しく広く楽しんでいただければと思いますので、皆さんぜひご参加いただけたらと思います。はい、少子の医療をやってみたい方いらっしゃいましたら。
続きましてご覧いただくのは、男性クラス一番長く、学んでくれていますリオニくんです。東京舞踊団から沙織千尋。今年の春からですね、ジョージアンダンスを始めてくれました。まだね、新人さんたちです。あや、ちほ、レイナ。夏休みから、今年のね、夏休みからジョージアンダンス始めてくれました。なんだっけ、
ダンサー名なんだっけロミくんです。はい、ダンサー名があります。ロミくんです。皆さんいかがだったでしょうか。アンサンブルサフィロネビー、ジョージアンダンスを唯一、日本で踊っている団体です。はい、私主催のサフィーラです。皆さんどうもご覧いただきましてありがとうございました。割と、上野とか代々木とかのフェスティバル、民族舞踊のフェスティバルで踊ってますので、ぜひ、皆さんご覧にいらしてください。それとちょっと今日このあと踊り終わった後、ダンスのね右レッスンやりますので、ぜひ、残ってちょっとそれも参加してみてください。はい、今日はどうもありがとうございました。簡単ですね。はい、あまりにも簡単なので次に行きます。次2つ目ですね。これね、私が変な名前つけたんで後でちょっと言うんですけど、まだまだあれですね。右足踏みします。右足から右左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 、これ大丈夫ですね。皆さんね、今日も歩いてきたと思います。歩くのは大丈夫。次右足が前と後ろ前と後ろ前と、これも大丈夫ですね。はい、皆さんクリア。次ちょっと難しくなります。前と後ろをやったら、左足の裏でお尻をちょっと叩くみたいにポンポン。もう一回いきます。前と後ろポンポン、前と後ろポンポン。さっきちょっと私嘘言いましたね。右足からでした。右足左、違うか、左で合ってる、逆にやってたからだ。右左ポンポン、左右ですね。はい、合ってます。3ポンポン。はい、前と後ろポンポン、前と後ろポンポンになります。はい、手がつきます。手がちょっとだけでそれやるときに、前かがみにくの字になってね、踊ると踊りやすいです。123ポンポン、123ポンポン。手がつきます。手が前で1回顔の前でパチンで、その後この手がバッタのように後ろに行きます。パチンポンポンパチンポンポンパチン。はい、でパチンってやると顔の前に手が行くので、顔を洗うように手のひらをポッと開きます。せーの、パチンってやったら開いてポンポンパチンポンポン。はい、これ私勝手に名前をつけて顔を洗うバッタって覚えてください。顔を洗ってその後バッタみたいに飛びます。はい、この2つつなげていきます。右から飛びます。せーの、123456788。顔洗うバッタポンポン、前と後ろ。もう一回、123456788。123ポンポン、123ポンポン。大丈夫そうですね。はい、これで2つクリアです。次ちょっとこのあれですね、今日ちょっとね風があって寒いんですけど、体が温まる動きです。チャクラやります。チャクラですけど、膝を曲げて右足を伸ばして、そしたらその後片足上げます。1234ですね。右足からいくと123456788。これね難しかったらね、グーチョキと覚えてください。グーチョキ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 。はい、大丈夫そうですね。グーチョキ。はい、これでもう5つのうちの、3つ終わりました。次
から参道だけ、参道だけになっちゃって、しかも食べ物禁止になっちゃったんですよ。ゆず1本だけ。